台風22号ハーロン、非常に強い勢力で関東東海接近へ。7日15時、日本の南を時速15キロで北西へ進行中。中心気圧960ヘクトパスカル。8日3時には非常に強い勢力に発達。中心気圧955ヘクトパスカル。最大風速45メートル。9日には八丈島の東を通過。最大瞬間風速65メートルに達する予報。伊豆諸島では9日に最大風速45メートル並みの高さ11メートル、24時間で200ミリの大雨。関東地方の海上では9日に最大風速23メートル、波の高さ6メートル、強風と高波に警戒。今後の台風情報に十分注意し、早めの安全確保をお願いします。